代表ウィーク前のゲームとなりました。仙台と名古屋の一戦です。前半の6分です。早い時間帯になりました。長澤がここで踏ん張って、そして吉尾2試合連続のゴールです。まあ、思いっきりの攻撃ですよね。道道選手が、まあ、シュート性の、ね、まあ、クロスを入れた中でね、はい、ここは長澤選手が潰れて、まあ、ここね、しっかりと入り込んだ、まあ、躊躇なく右足振り抜きましたよね。ここからもうすでに長澤の布石が打ってるというようなゲームになりましたね。泥臭いプレーっていうんですかね、はい。そして名古屋前半の27分です。裏を取って、このあたりは名古屋のらしさが出たところなんですが、最後今日はスタメン起用されましたマテウス、まあ、前節の嫌な流れを払拭するようなゴールになりました。そうですね、まあ、左サイドうまく目線を変えながらね、相手を動かして、まあ、クロスからこの前田選手もね、ちょっと溜めて判断変えてバックパスにして、これも本当素晴らしいシュートでしたよね。はい、まあ、ジョーが不在の中、このマテウスと前田を先発起用しました。それがまあ当たるという格好になりましたが、はい、さらに名古屋です。その前田、まあ、ここもねやっぱりこう、まあ、1対1だけではなくてね、うまく剥がされたらもう一人が行くっていうところの徹底をね仙台はしてましたから、はい。さあ、そして後半に入ります。1対1の状況ですが、名古屋が最初にチャンスです。いやらしいところに入れますよね。はい、リカートディフェンス、まあ、ゴールに向かってくるボールですから、泉選手も反応しましたけどね。さらに名古屋、このマテウス、これが入ってたら分からなかった ね、プレーでもありましたし、まあ、いいセーブですよね。まあ、シュートダニエル選手が、ね、いやいや今日疲れたようなシュートだったと思います。はい、さあ、そして前線からずっとチェイスしていた長澤、松下のシュート、そしてこのポジションからのゴールです。うまく米松選手がちょっと遅らせて、ね、そのこぼれ球でしたけどね、ここね、はい、ここでも振り抜いてね、低くいいシュートでしたよね。その前から守備でもよく動いていました長澤。ランゲラ選手もね反応しましたけど、いいところにいましたよね。はい、そしてここも長澤が詰めます。そして受けて、まあ、でもこれあの、まあ、ミスではあるんですけど、はい、これミスを呼んだのもその長澤選手のその動きでもありましたしね、諦めない姿勢というか、まあ、そういうところ のプレーでもありましたから、はい、これで行かなければこういうプレーは、まあ、出なかったですね。はい、この時間ここよく踏ん張りましたよね。キーパーも見てましたしね、はい、この脇を、ね、うまく抜けて